さあ、マジファ今日も遊んでいこうと思います。今、ピックアップガチャで、アトミックオースさんの出現率がアップしてるってことなんで、早速やっていこうと思うんだけど、ちょっと待って、確率ちょっと見たい。どんぐらい上がってんのか。0.4。高えとは思わねえ。0.4。0.4。SR 出る確率が 0.476 なんだ。じゃ、SR とほぼ同期ってことか。ちょっと待って。普段のちょっと確率見せて、普段の確率。通常の確率は、0.07 ね。あ、0.07 かんだ。それが今 0.4 になってるんだ。はい、勝ちました。勝ちました。しかもなんかスカウト券7枚でいいんだ。お得だろ、これ。これ確定で手に入ったわ。もう先に言っとく。ありがとうございます。もう先に感謝します。ありがとうございます。手に入りました。4体手に入りました、アトミック侍が。0.4 とは。いや、さすがにこれは調子こいてるから、生意気だからもう一回やります。ふざけんなよ。まあ、腐ってもやっぱり S 級でしょ。言うて S 級は手に入んなきゃダメだろ。これは時代の流れ的に金。0.4 どこ行った？ 0.4 が行方不明だぞ。いや、ちょっと俺もたまったもんじゃないからね、ここで引き下がることはできないから、今日は30連目やります。勝負の30連目。 0.4% これで引けるだろう、さすがに。今不在だから 0.4% がどっか行っちゃってるから。今もしもーし、ノックします。 0.4% さんいるんでしょ？イルスはダメですよ。本当にいなかったか。まあ40連目いくわな。これもうこの流れを止められることはできない。俺自身も止められない。もう光れ、頼む、光ってくれ。40連目、隕石を金色の金色の隕石、来たー！来たー！アトミックザ！やったー！ 0.4% やっと引けたわ。津田健次郎ってあれ、カイバセトでも多分。ヤギ、あなたのデュエルしよう。しんどかった。いや、でもこれでやっと俺のチームの武装部門が SSR 加わったんで、めちゃくちゃ育て上げよう。今からめっちゃ育てます。あー、でそうそう、ちなみにこの童貞くんがね、今星2にしてスキルがもう一個解放されたんだけど、これ強いね、天才少年ってやつ。童貞が行動するたびに横同列のメンバーが投資状態になるんだよね。攻撃の効率が 30% アップっていう。なんか、条件がすごく楽な上に、効果が結構絶大っていう。これ強いなぁと思って。よし、来た。めちゃくちゃ育て上げようじゃないか。まあ、とりあえずレベル5ぐらいにまでは、あ、レベル5じゃねえや。レベル30ぐらいに上げようかなと思ってんだけど。はい、レベル10ね、これ。はい、上限解放していきまして、いやー、気分がいいね。 SSR 当たった時ってこんな気分なんだ。久々だわ、久々だは。はい、もうゴリゴリ上がっていきます。もうドリンクで腹パンパンにさせるわ、こいつ。はい、青枠ね。待って、いやいや、今レベル21だけど。はい、この戦力の差ね。3900、こっち3149。はい、ありがとうございます。スキルも上げていきます。はい、ありがとうございます。と、はい、上限も、はい、ガンガン解放していきます。はい、ありがとうございますね。はい、これもんでした。ととりあえずもう俺ガン、もうガンガン上げていくわ。はい、もう25。はい、もう25。はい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 、よいし。あ、足りないわ。足りないんで、また、ハムハムします。またハムハムネットします。
虚無の時間来まーす。はい。スタップ細胞は、ありまーす。よし、来た。はい、上限。まあ、とりあえずレベル30までにはしときたいんで。ね。はい、これもんでしたと。よしよし、来た、来た。よし、これでとりあえずレベル30まで来たと。いう感じで、そうだね、覚醒もしとくか。もうしょうがないから。もうしょうがないから覚醒します。とりあえず。ちなみにちょっと能力確認しようか。今更だけど。アトミック斬、敵全体に5回攻撃。全体!敵全体ですか?ほー、やるやないか。で、初回の攻撃で 50%、2V 値か。で、ターゲット2ターンの間、損傷状態。星2で解放すると、一極集中。武装タイプの味方メンバーが攻撃後。え?俺しかおらんやん。アトミックさんしかおらんやん。アトミックザメルが攻撃された敵に追撃。通常攻撃の 80% のダメージを与える。一旦に最大3回。ってことあれか、武装でチーム組まないと、やってられねえみたいな感じなのか。あら!いやいやん、これ、育てた方がいいか。で、レベル30にして、まあでも SSR だから35にしとくか。またハムハムします。ハムハムメダル解放します。ありがとうございます。よし、じゃあこれで上限解放と。で、レベルも早速34でもしちゃうか。もうこうなったらもうしゃあねえな。拉致があかんねえ。あ、でもこんぐらいにちょっとしとくわ。33で止めとくわ。じゃあ早速このキャラ使って、よし。じゃあ、ステージ進めていくか。今ね、ステージ8なんだよね、危険な森。割とね、無課金の俺からすると、もうステージ8で結構際どいっす。結構厳しいっす。敵が強いっす。ノーマルなのに。敵全体ちょっと攻撃見たいな。普通に殴るか、じゃあまずは。これで投資状態になるからね。これ、せこくないこれ。これ、パワハラだよな。こんなのパワハラだよな。マジだ。よし、じゃあ早速使っていこうか。いけ。どんぐらい食らうんだろう。ちょっと分かんなかった。いまいち分かんなかった。ピンときてないけど、いや、でもいいでしょう。あ、殴る方向間違ったな。お前、焼却するか、じゃあ。損傷してる相手を攻撃した方がよかったよね、絶対ね。まあ、しゃあねえか。ちょっとなんか変な動きしちゃったな。いや、これ実ったな。今回40連やっといてよかったな。で、童貞君通常攻撃結構強いんだよな。で、今ガチ切れでしょ。投資状態でしょ。投資って言うとなんか凍え死んでる感じするけど、全体攻撃ってせこいな。あ、せこいわやっぱりこれ。なんだ SSR って。